野村萬斎です。萬作萬斎新春狂言2016ということで、猿年にちなんだ2番をお送りします。踏みにないと猿むこという大変面白い曲が続きます。まあ、踏みにないの方は別に猿とは関係ないんですけれども、少年とのラブレターを二人のメス飼い太郎がじゃ次郎がじゃが運ぶという珍道中を目にかけるわけです。大変面白いです。猿の子、これはですね、猿しか登場しないという狂言でございます。まあミュージカルなどでね、動物だけが登場するっていうのがいくつかあるかと思いますけども、狂言600年ぐらい前から猿しか出ないお芝居というか曲があるわけであります。途中喋る言語もですね、もちろん狂言ならではのお猿町の日本語も喋るんですが、お猿さんなので猿の言葉しか喋れない瞬間もございます。まあとにかくですね、猿の惑星とかいろいろそういうこう映画にも共通するようなお猿さんだけが出てきて主演をする、ね、そしてお猿さんが酔っ払って、舞い始めると、まあ、そういった不思議な世界ですけども、まさしく猿年にふさわしい、幕開けになるかと思います。ぜひ、1月26日19時27日13時サケブリーズまで、お越しいただきたいと思います。